宮本、野口のバッテリーです。ちょっとスピードを抜いてストライク。日曜日が多少、解説の方は江川、土井、山本で3連戦をお伝えしてまいります。ディレクターは梅垣進です。今日のお相手は江川卓さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。カウントワンエンドワン。これはセンターに行けるか。どうだ、取って一塁にセーフ。まずい。今日2打数に。でもインコースを狙っていくというのはもうピッチャー、キャッチャーから見たら当然なんですね。はい。だから本人もインコースをやっぱり待ってますね、今。はい。で、1打席目なんかちょっと開きすぎたっていうんですかね、カーブが来ちゃって。はい、ところがヤクルトというとですね、イメージはインサイド攻めという胸元に来るというイメージがありますが、古田がリードすると、はい、うん、野口君の場合はですね、まだそこまでできないですね、はい、インコースにピッチャーがボールを投げてくるというのは非常に勇気がいるんですね、ですからそのサインが出し切るかどうかというと取ってっていいと、置いていいと思います、私は、いうことですかね。カウントのストライク、ツーボールであります。ナックルを覚えてるんですけど、はい、何球か投げてますね、投げてますね今日、カウントワンストライクツーボール、なおこの宮本投手は昨シーズン対ジャイアンツではわずかに2試合、イニング数では2回、もちろん斉藤投手はある程度下げたってこともあるでしょうけども、はい、やはり川崎投手っていうのはキャッチャーのリードで非常に投げてきますので、そういう面では無駄たヘッド、という感じでしょうね、さあ今日上がったばかり本木大輔です。ツーアウトランナーが一塁、東京ドーム巨人ヤクルト1回戦はいよいよもって大詰めであります。外ですよね、あまり狙わせるとフォアボールになっちゃいましたね、はい、おっと待てよ、ブルペンはどうだ、高津投手の電源今セクサンド作ってることか確かめてるんですか、ちょっと待てということで、ダメですか、今バツギリを作りましたね、出ません、小村監督下がって勝負が再開されます。カウントどうストライク2ボール、おっとノーキー、変えたいということだったんでしょうけど、まあ、このバッターまで見るんでしょうね、結局フォアボール、同点のランナーが出ました。そして野村監督も出ます。じゃあ交代です。巨人の控え打者。屋敷、杉山、後藤、福王、西岡、ピッチャーは予想通り高津でね、まあ、調子は悪くないんですよね、今シーズンは4月の9日福王は開幕戦ではダイソーと守り、それから12日では守りだけ、それから昨日のゲームでは福王はピンチヒッターに起用されたんですがヒットが出ておりません。これ高津投手と福王選手の相性ってのは見たいですけど、出ますかね、どうでしょうね、難しいでしょうか。ファーストランナー鈴木に代わりまして屋敷、ファーストランナーは屋敷、背番号5番ということでいいですね、はい、はい、よくやった野口であります。デビュー戦、まあ、本当によく頑張りました。そしてキャッチャーが中西に代わって、ピッチャーも高津に代わって、バッターも代打福王に代わって、さあ大詰めです。東京ドームは巨人ヤクルト1回戦、同点のランナーが1塁にいます。その同点のランナーは屋敷に代わっています。まずヒットストライク1、
ス続けてきましたよ。なおこの試合の模様は放送時間を延長してお送りいたします。ツーストライクノーボール、追い込んだヤクルトバッテリーです。もっと遅いボール、こちら屋敷は同点のランナーです。得点が4対2です。ということは福岡とすればやっぱり速いボールにタイミング合わせてもらった方がいいと思うんですよね。さあ2ストライク2ボールです。長いサインの交換、福岡が嫌いました。これバット合わないですね。どちらかが速いボール、どちらかが遅いボール、あ、そういうことですか、ね。サイン決まってセットポジションの高津、緩いボール当たり損ない、セカンド慎重に取って一塁投球はアウト、試合終了。巨人ヤクルト1回戦は4対2、ヤクルトの勝ちでスタートしました。今シーズンの対決であります。広沢の勝ち越しツーラン、そしてデビュー戦の野口のキャッチャーといい、まあいろいろと話題がいっぱいありました。ヤクルトが勝ちました。緩いボールで決めましたね。ですからピッチャーがもうそのボール自信持ってるんでしょうね。よくだけどその場面で投げられましたね、あの緩いボールを。さあこの後ヒーローインタビューは誰が呼ばれるんでありましょうか。